声出して声出して。ゴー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 。行って行って。遅いぞ。はい、1、2年、3、4年チーム出て。スタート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 ゴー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 。ほらもっと早く。負けた方腕立て。負けた方腕立てせよ。返事を出す。ゴー。声出すよ。ゴー。サイドステップ。ゴー。サイドハンド。ゴー。オレオレオレ。ゴー。はい、ゴー。終わったの？ゴー。負けたら腕立て。負けた方分かった。俺早く早く回る回る回る。早く回って。早く回るよ。あっちゃんあっちゃんチーム腕立て50。声声声。声出すよ。もっと早く。ゴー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 。はい、誰だゾンビは。ゾンビ分かった。はい、腕立てやれ。2本目サイドサーフィンスタート。サイドサーフィンゴーゴーゴー。はい、次ジャンプスタート。小学生はこういうパンパンパンって足を離れて足技でパンってやったり、足技でパンパンってやったり、よくやります。だから小学生がペアになって触った刻み、触った刻みと練習。中学生は中に入って必ず足に吸い付くようになる。そうじゃない。吸い付くようになる。それから最後に青木さんポンと膝をこうやってやると足からつけるね。片手だけでポンとやると思います。変化。中学生マットの上、マットの子は膝を内側からポン、足からポン、ポン、膝を中から内側に、内、
ポンってするだけ。足払いしてね、これ体もみんな分かった？はい、最後練習。騙して足払い。ポン。その次はエンドバザースッタイ。それ30秒か。分かった。今から休憩。声逃げないよ。バレてるのよ。騙して。出て詰める。バレてるだろ、返しよ。足りないのよ、爪が足りない。そう今ぐらいのこの線があればいいか。いけ今のいいよ。詰めながら出させる。よーし、よしこうよ、手を上げる。こうよ、詰めていかんか。
今の中段いいね。こういう間に合うぞ。はい、3位決定戦。世界遅い、反応遅いぞ。パンチがずれてる。酒井ずらさない。パンチ顎下。酒井自分から前硬い詰めてんのに遅いんだもん。酒井分かる？決勝戦中学生。一枚引かない。自分がやらないかんよ。自分からやらな。自分からいいよ。1-1選手負けしてるからな。攻める市村。攻め勝ちだったな。ここが終わったら、こういったのを、考えてみてくれて、とにかく、これ、1しか狙ってないみたいなので、ダメがかかるまで、試合は、続いてるから、流れは。で、ここで、バンバン、こう、サイドに、ポンポン、こっちに置いて、行った後に行って、そんなすごいもったいなくて、強くしたら足払いをしたいんだよな。じゃあ、こういって、どうせ、切るんだから、そういう体の流れで、ここでイメージを止めない。ここで行くなら引いてもいいけど、斬新取りながら、こっちが相手がしてる作って、こう狙ってもいいし、ここでジャッカーバーンってすぐのバーンって狙って、打って
られた、もう素晴らしかった。いろいろ流れを。はい、ちょっと待ってくださいね。